覚悟しな。ほなやろか。 Round 1 Ready Go 見えるボディだ。どうだいこちらでクラッシよっと。ュ。痛いぜ。やっボディだ。ほな行くで。せいまだまだやるね。これでしまいだ。よっはいおっとセンキューダイヤ。よっはいおっと流走撃や。センキューダイヤ。ボディだ。や遅い。どりゃやほらやどりゃどりゃはどりゃほらや全力で戦う。眠れ。はよっと。俺 Oh! Incredible! Player 1 wins! よっやったで。いざ尋常に勝負 Round 2 Ready Go! どれ超級ダイヤ龍河ダイヤ。何のセンキュースせやよっよっと。どりゃチェットドライヤーナイスうりゃよっはいうりゃディークトチェットいったよっやっはドライヤーうやるでござる何のりゃやっヒトチェット Wonderful! Player 2 wins! ナムアミダ仏アテナ、行きます Round 3 Ready Go! チェット最後まで最後まかわいいでござるで全力でいきます何の Great finish! Player 1 wins! 完璧でしょよろしくね Round 4 Ready Go!